はい、皆さんこんばんは、カラカリと申します。今回は偵察へでいきたいと思います。C4 をね、もしね、機会があれば、ぶっ壊していきたいと思います。戦車ね、戦車とかね、いけるかね、わかんないけど。ま、今回はね、スナイパーを頑張っていきたいと思います。いや、スナイパー面白いんだけど、下手くそだからな、俺が。もっと上手けりゃ面白いんだろうな。普通にヘリが通ってる。ほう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 。ちょっと乗りたかったけど、まあいっか。敵はいないかな。こうやって偵察兵らしくね、いるじゃん。そっちから飛んできてるぞ。いた。大丈夫？すげえ撃たれてるけど、ヘリかな。そっち側にいたような。いないか。痛い痛い痛い。普通に撃たれてるな。どっから撃ってんだ。あ、そこですか。どこから撃ってきてた今。すごいな。わかんねえな。いっと下から。さてと、もう急に C4 のチャンスかな。目の前に戦車が2体もいるよ。普通にね。大丈夫？味方が頑張ってくれてんな。どういう状況？ガン待ちしてる。すげえすげえすげえ。やべえやべえ。おう、こっから登れないか。そうかそうか。味方死んでしまった。こっち来ねえかな。いやー、分かってんのかな。手法撃ってくるか。いや、来るか。今です。無理か。無理だなこりゃ。いやこれね、どうしようかな。これね、後ろにもいるし、まあいけない。そこで、いやー、通り過ぎちゃった。そこにね、いるんだよね、普通に。戦車。いや、そこに普通に、今だ。今です。今です。はっ、よし、もう一丁。よしよしよし、俺死んだけど。皆さんやったよ。C4 できた。初 C4。いやね、動画でしか見た時なかったんだよね、C4。自分でできて嬉しいです。はーい。ま、なんだかんだで。よし。これじゃ見えないな。バツで変えて、そうそうそう。ブラボー取られてるね。おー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 、うまい。うまいけども。おっと、ポンポン投げてくるぞ。おっと、危ない。上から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 飛んでくる。上から上から、ちょっと今日のテーマは上からかな。どうなのかな。もうヘリが来ちゃうんだよね、もうこんな上にね。さて、もう撃たれてるね。そこにいるんじゃね。撃たれて死んでますやん、そこ。ちょ待って。ちょっと危ねえな、本当に。ああ、もう、A の中にいるんだ。敵がいるね。倒したいね。倒せるかな。いない。それとも倒してくれた。いや、そういうあれは良くない、思考は。そこにいる。ここ登っていったのかな。わかんねえな。売ってる。外に行った。あ、当たったけども。そこにいるけどな。見えないか。行っちゃったかな。でもアルファにはもういないぞ。あいつは逃げてったからね。おお、びっくりした。もうやめてやめて。うわー、ちゃんと見てないといけないな。味方行け。でもこの人は一人ですごいもんだ。どこだっけ。あっちだっけ。どこ、もう分かんない。覚えてない。ここ違う場所だな。
ブラボー取るか。そうだね、ブラボー取ろう。よし、ここで俺はちょっと狙撃キングをしてようか。これは味方。そっちからいるいる。おお、もう倒してくれてる、味方が。すごい。いや C4 ももう一回やりたいけどね、今はね、ちょっと味方に貢献しなければ。よし、ナイス。味方が死んでるぞ。大丈夫か。 OK か。上にいるんだな。上にいる。デルタ方面にいる。撃ってくるね。俺に任せろ、こういう時は。戦車いる時は俺に任せろ。 C4 がある。さっき上から撃ってきたよ。でも大丈夫いるね、あっちに。戦車分かったな。さっき3発で倒せるんだな。いる？いない？ちょっとさっと行こうか、あっちに。よし。ヘリがいる。俺を狙ってる。大丈夫？ OK。なんか、触れないでおこう。ゲームだからね、こういうことがあるんだよな。いや、すごいことすんな、本当に。ブラボー取られそう。大丈夫か？ブラボー取られそうだけど。そこにいるんだよね、毎回。いない？どこから撃たれた？味方は。あ、今いたわ。そっち側いなかった。普通に撃ってる。普通に撃ってきてる。あ、当たんない。よし。なんだ当たった今。すごいぞ。下か。下か。そこにいんのか。よいしょ。いや、普通に上いるし、後ろにもいたね、多分ね。ちょっとね、視覚障害かな。ちょっと待って。普通にいたよね。お、敵さんいるんじゃない？ほら来た。ちょっと待って。無理だ。無理ですよね。お、小手放題使ってやがる。クソ。うわー、ブラボー方面にいっぱいいる。ブラボー方面っていうか、ブラボーにいっぱいいる。そこにいる？倒した。ナイスだね。こっから上がってくる。いや。いる？いない？下にはいる？いない？いる。いる。下手くそだし。そこに待ち構えてんな。がっつり外したけど。あ、待って。降りてきた音。あ、待って。うわ、無理か。くそ。いて。棚にぶつけた。痛い。もうやばい。ちゃんとしないと。アルファ取られてる。アルファ取られてんな。これは取られちゃいけない。多分上にいるよな。お、1体のみだね、これは。1人しかいないはずだな、これは。お、ビル落ちたかな。くる。後ろ、ちょっと足音が怖い。お、いないね。倒してくれたか。それか怖くて逃げたかどうかな。
います。多分下から来んじゃねえ。どう思うかな。こっから来そうな気は。はい、右だと思ったけども左行っちゃったそっか。あ、ナイスだよ。チャーリー行っちゃおう。いる。あ、下手くそ。あ、もう下手くそ俺。もうやめてよ。ヘタレプレイ見せるだけじゃないかこれじゃあ。さてデルタ取ろうかな。デルタにいないかな。戦車いるからな。心強いね味方の戦車は。おおもうね銃で見えなかったわ。ナイスじゃない、ちょっと待って。お、ありがとうサンキュー。うわ、味方の好プレーばっか映してるぞすごいな。おっと大丈夫。いる。当たった。そこにいる。足見えたけど、何を躊躇してるんだ俺は。敵だぞ、撃っちゃえ。何を躊躇してんだ。くそ。なんという愚かなもん。敵なのにガンガン撃っちゃえよ俺。まあ単なるね狙えなかっただけなんだけど。よし、うまい。クイックショットうまい。どこにいるこれ。上にいるのか。そうか、それかここにいる。当たり。あ、下手くそ。こういうとこで外しちゃう俺。おお、忙しい。うわ、お前 C4 やりやがった。 C4。 おう。うわ、後ろっていうか上にいんのか。うわ、いっぱいいるんだな。ちょっと上のやつらスナイパーならではのね、狙わないと。いや、デルタの上にいたから。どこだったっけおい、どこだったっけ。そこだったような気するけどね。でももういないな。そこだったよな。もういなくなってな。おし、そっちにいるのか。お、いや違うね。うわ、普通に危ない。どこにいる。当たったんだけどな。よしオッケー。アイアンサイトか。スナイパーでアイアンサイトもかっこいいけどね。ちょっと狙いづらいんだよな俺的に。上にいるんだ。そっか。びっくりした。マネキンだっちゅうの。もう今の人知らないだろうなこのネタおいでになったよ絶対。痛い、やめて。ちょっと俺も行かせて。怖い。敵のマシンガン兵だ。西の方角。あいた。閉まれ。ほら、おいでなった。くそ怖いよ。当てたんだけどな。あっちの方が上手だったか。そう。ちょっとデルタ面白いな。デルタ行こう。いや待て、リスボンした瞬間に、でもあれは俺の活躍時じゃない。俺の活躍時だ。俺ら待つんだ。俺ら気づかないのか。俺ら間抜けな戦車だな。俺ら私の存在を気づかないとは間抜けな戦車。さっきの人じゃないこれ。違うか。
スナイパーうまいですね。まあ抜けすぎんだろ俺本当に。ブラボー。もう取られちゃったんだなデルタ。ブラボーは取ったかな。よし。戦車といたね今。もう一体いた。おっと俺は後ろか上ね、下から回ってね C4 でいけないかね。うわ2体もいる。2体もいるぜ。いけっかな。おお死んでもいい。いやバカでしょ俺。ちょっと待ってバカ笑うしかない自分のヘタレプレイにまあそんな自分好きよ。そんな自分好きだと思ってないとやってらんないもんこんな。私の聖なる。おいちょっと目立ちになっちゃう。危ねえ。でもナイス味方。俺も C4 で頑張ってるぞ。いいね。また下から狙っての C4 爆弾といこうか。いやでもたまにいるんだよねこういう時ね。これでね C4 を踏まえててね。オッケーね。で戦車ちゃんそこにいんのね。こっち見てない。絶対見てないと願おう。そこにいる。でも倒してくれてる。いいね。でまたさっきのような場面だなこれ。装甲車戦車は戦車どこ。戦車それじゃない。おお撃ってきた。うわちょっと待って。いや待て待てな怖いよ。当たんないうえ焦るな俺。味方いるんだぞ。左に後ろにいるんだぞ教えられないことがすごいもどかしい。いやなんてついてないんだ。なんて日や本当に。いや無理。いや味方死んじゃったね。頑張ってたのに一人で。戦車発見。戦車発見。 C4 食らえと言おうとした。見事に粉々になった。味方がね優秀すぎた。でもアルファ取られてる。結構いい戦いだねこれ数値的に。おーっといっちゃうんじゃないそこに。いや普通に C4 特攻しそうあいつ。そこに倒したのまさか。なんて優秀な戦車だよマジで。撃ってる。どっから撃たれてる。あいつか。アタックかな。無理だわ。見えねえわ霧で。いた。俺は見逃さなかった。そこに入ってった。ここはハンドガンで行くべし。びっくりした。敵ヘリコプターを確認した。その視点から東の方角だ。うわ分身してたよ。まさか分身の術が使えるとはな本当に。いやアルファやばい。湧いてますやん。どうしよう。これ外にもいるのかなこれ。よいしょ。そっから死んだよね味方ね。ちょっとこれは無理ああいうの打ち勝ちたいね。P90 だな。レートが強いしね。アルファ守んないと。せいでびっくりした。たまに表示されない時あるんだよな青く。おし味方が優秀すぎるぞ。こっちにもいるしこっちにもいるし死んでるし。いや難し
よしよしよし。何発目の正直だろう。新しいスナイパーが。ちょっと、俺に撃たないで。あ、でも、敵がいたのか、そこに。ちょっと、もうわかんねえわ。そこにいる？いない。オッケー。オッケー。あ、こっち来る、こっち来る、こっち来る。C4 くらえ。あ、行っちゃうのね。行っちゃうのね。倒してくれたのね、しかもね。デルタを失った。そっかそっか。でもいや、数値的な。当たってない。あっと、リロードボタンに入ってしまう。いやー、味方が。うわ、たったクリーンヒットしたけど。うわ、知らないか。そりゃそうだよな。FF だもんな。FF じゃねえ、BF だもんな。別ゲー、別ゲー。お、倒しちゃってる。ありがとう。わお。わお。激しいね。いいね、いいね。ミサイル撃ってきたな。そんな人に向けて撃つようなもんではない。おっと、ここは結構。ブラボー。敵ね、上いたな。上いたよね。ゴミと間違えた。人とゴミ間違えんだよ。あ、いた。いねえ、ゴミだ。うわ、もう、撃ってる、そこにいんの？バンバン撃ってるけど。すげえ来てんね。大丈夫？うえ、ちょっと待て。どっから撃たれた？あ、痛い。壊せ。このロボット。痛い。ロボット。倒せ。ナイス、炎燃えた。くっそ、さっきからビシビシ痛いと思ったら。さてと。間違えた。アルファがやばいんだ。さっきすげえ湧いてたもんな。ほっといてたもんな、俺。ほった暮らしにしてた。出てこない？こっちからいる。まあいいや、こっちから回っていこう。ここ、いない？たまにここで待ったりする。いや、ここにいっぱいいる。いない。お、いないね。味方がクリアリングしてくれてんのもいいね。助かった。サンキュー。でもそこら中で味方が死んでるのはなぜにかな。いるんじゃね？ぶっちゃけいるんじゃね？ちょっと。ぶっちゃけ敵さん見せてもらっていいですか？こういう時姿。一瞬だけでも。そしたらちょっと安心するんだよね。なぜか知んないけど。いる。外いる。私の C4 くらい。ほら。倒した。もう一人いるべ。もう一人いねえ。なんていう倒し方だ俺は。かっこいい。C4 とね、うまく両立してんじゃない俺、スナイパー。ねえ、スナイパーとね。何、調子乗りすぎ？分かった。ごめんなさい。はい。全然、ね、両立してない。認めよう。いますね。ちょっと待ってね。かくれんぼしてるね。ちょっと、撃たれたね。俺を狙ってきたね。ちょっと。よい。うわ、そこにすげえ。えい。当てる。うわ、敵、でっけえの来た。ポン。ちょっと、そっから来てるね。そっから来てるから、こっから狙っちゃおうね。よし。いいよ。お、いいね。全滅した。よし。オッケー、勝利。お、仲良くパラシュートで船迎えてジャンプ。いや、面白いわ、BF。4でも面白いね。うん。でも今週っていうか、まあ来週か。来週の金曜日だね。BF1。念願のね、発売日ってことで。まあ楽しみです。
でも BFO もね、やっていきたいと思います。楽しいです。はい。ではね、またよかったら見に来てください。ほんじゃ、またね。